の？いや、怪しい動きをしている奴らがいる。この頃気になっていてな。怪しいってどういう意味？うまく説明できないな。昔軍内部で反乱やクーデターが起こったことがあったが、今思い返せば何やら不穏な空気が直前に漂っていた。その時の雰囲気に通じるものを感じるんだ。よくわかんないけどさ、ユージーンの言うことだもんね。じゃあ調べてもらえるよう僕から依頼を出しておこうかな。頼む。俺が動くと警戒されるかもしれんからな。今数人が船から降りていったぞ。え、これからジェイドとゼロスに調べてもらうはずだったんだけどね。脱走の計画を立てていたということでしょうか。脱走っつってもここってただのギルドでしょうよ。嫌になったんならやめても誰も文句言わないじゃん。嫌な上官がやめるにやめられないよう手回しとかしてたりして。私のような凡人にはその嫌な上官とやらが誰を指しての言葉なのか伺い知れません。さすがは天才少年です。なあ、これは確かに逃げたくもなるかもしんねえね。おや、何か意見でも？くだらんやり取りしてる場合か。依頼を引き受けたのならさっさと事態を収拾させるんだ。頼んだからね、ジェイド、ゼロス。へえへえ、仕方ねえな。でもくだらんやりとりはないっしょ。俺様たちの見せ場なんだからさ。俺様たちと来ましたか。心外です。では追いましょう。向かうんだったら俺様たちをちゃんとパーティーに加えてからにしてくれよ。ここに入っていったようですね。しかしまあ、こんなところにこもるなんざ後ろ暗いことのある証拠だぜ。その通りです。さてと、急いで追いかけるとしましょうか。逃げた奴らってば、一体何の不満があったんだろうな。逃げたという表現は正しいのでしょうか。そうだな、別の目的があるのかもしんねえもんな。ストライキとかでしたらまず葬儀がないといけませんね。密命を受けたら特殊任務とか。私を通じずにですか。いや、実はジェイドは全て知った上で俺様をここに連れてきたのさ。各国の謀略戦で暗躍するジェイド一党で、俺様知らず知らずのうちに陰謀に加担させられる哀れな一市民。面白そうな筋書きですね。だろう。寝物語にはちょうど良さそうだ。っておい、ここが怪しいようですね。ここにいましたか。
まったお前ら動くんじゃねえぞ。下手に動くと抵抗したってことにすんぜ。まあ、こっちは抵抗してもらっても一向に構わねえんだけどね。さあ、こそこそしてねえで、出てこいよ。なんだとこの野郎、この俺様は逃げも隠れもしねえ。そんなあからさまな挑発に乗ってしまうとは、愚かな男だな。おや、意外な組み合わせですね。それで、そちらの方は？へえ、アッシュも一緒とはね。結構あんた、お茶目じゃん。俺をそんな風に呼ぶんじゃねえ、この軽薄野郎。軽薄野郎ね。そのまんますぎて怒る気にもなんねえ。とにかくだ、こりゃ事情を聞かないとな。ひょっとしてあれをやるんですか。一回きりだと思ってたんですが。はいはい、じゃあとっととスタンバル。